ここでロケットを切り離します。プリミティアプレイヤーエールです。今回はハイブリッドロケットを作ってみようと思います。2つの力を使ってより省エネに宇宙を目指してみたいので、うまくできたらチャンネル登録してもらえると嬉しいです。それでは作っていきましょう。まずは前回作った失敗作の方の人力ヘリを呼び出してより高く飛べるようにしましょう。こんな感じでモーターを取り付けることで人力だけではなくモーターでもローターが回るようにします。電源をオンオフするスイッチは操縦席の横に追加しました。バッテリーも12本取り付けてスイッチをオンにすると回り出します。そして私が操縦席に乗って回転を補助することで速くなってますね。回転数を測ると私が補助する前は47rpm ですが、私が操縦席に乗って足で回すのを助けているとどんどん回転数が上がっていって 172rpm まで上昇しました。これはなかなかの高度が期待できそうです。早速地面との固定を解除して乗ってみるとダメですね。操縦席が回転してまともにローターが回ってくれません。そこでもっと操縦席を内側に持ってきて回転を押さえつけやすくするとどうでしょうか。でもこの状態だと私の補助する力も弱くなるので回転数をわずかに上げるくらいの効果しかありませんでした。でもとりあえず乗ってみましょう。するとローターの回転の反作用で操縦席が回転してしまいます。私も走ってはいますがあんまり効果がないみたいですね。結局ほとんど飛べませんでした。そこでブレードを2つ外して上の方に移動しました。実はこの時角度を間違えていますが空気抵抗で反作用を抑えられているのかさっきより回転数が上がって低い高度で浮かび続けてくれました。でもこれでは宇宙まで行くことはできないのでまずは電力だけで二重反転ローターを回してとにかく高いところまで行けるようにしましょう。こんな感じで二重反転ローターを組み立てたら回してみると元気に回ってますね。回転数を測ると 87rpm でした。早速地面の固定を解除して飛ぼうとしてみるとやってしまいました。逆回転で回る上下のローターの角度が反転していないので浮かぶ力はゼロになってしまっています。そこで上についているローターの角度を反転させましょう。そのために元からついていた軸にこんな感じで2つの部品を追加して角度を合わせて貼り付けることで角度が反転したローターの軸を作りました。サイズを合わせた部品と物体スナップ機能を使ったテクニックですね。こちらを使って上のローターの角度を反転させておきましょう。それでは気を取り直してもう一度乗ってみるとよし少し揺れていますが見違えるような上昇です。そのままバッテリーが尽きるまで登っていきましょう。高度が上がると空気が薄くなってローターの空気抵抗も低くなるので回転数が上がってくれます。でも空気が薄い分推進力も低くなるのである程度の回転数に達すると上昇しなくなりました。そしてここでバッテリー切れです。宇宙はまだ遠そうですがなかなかの高度ですね。もっと高度を上げられるように工夫していきましょう。推進力を増すためにローターのブレードを4枚追加して合計8枚にしました。
これならもっと高くまで飛んでくれるんじゃないでしょうか。ゆっくり回っていますが、なかなかの上昇力です。そのまま周りが曇っているところくらいまで上昇して、バッテリーが切れました。さっきより宇宙に近づけた感じがしますね。今度はバッテリーを12本追加して、合計24本にしてみましょう。回転数が上がっています。かなりの速度で横に滑って、空気の温度が変化するので、正確な高度はわかりませんが、ちょっと上昇したかもしれません。続いて、ローターの軸を伸ばすことで、推進力が上がるか、試してみましょう。8本すべてのブレードを少しだけ伸ばして、もう一度乗ってみると、ローターの回転数は落ちましたが、十分な上昇力です。でも高度はよくわからないので、高度計が欲しくなります。さらに、ローターの角度を少しだけ低くすることで、上昇力が上がるか試してみます。抵抗は少し上がるはずですが、最高高度は上がるんでしょうか。と言っても、詳しい高度はわからないので、高度の目安は、操縦席から飛び出て、落下するまでの時間くらいですね。ですが、その時間も、ローターが勝手に壊れて、処理が重くなるせいで、目安にならなくなりました。でも、かなり高い場所まで来たのは間違いないので、もう少しだけ上昇できるように、さらに工夫します。こちらのロケットエンジンと、すぐ燃え尽きる松ぼっくりを利用して、操縦席を切り離して、もう一段上昇できる、ロケット脱出システムを追加します。ローターへの引火を防ぐために、ロケットエンジンの噴射範囲ギリギリに、切り離し用の松ぼっくりをつけました。最後に燃料をつければ、電気とロケット噴射のハイブリッドロケットの完成です。おっと、燃料が重すぎて浮かんでくれません。燃料の量とロケットエンジンの数を調整して、いい感じに脱出できるようになったので、早速乗って宇宙を目指してみましょう。まずは電力を使ってバッテリー切れまで上昇したら、ここでロケット噴射に切り替えて脱出しましょう。すごい勢いで横に流れていますが、かなりの高度を稼ぐことができています。さらに燃料を追加してロケットエンジン3つにすると、噴射の持続時間は短くなりますが、上昇速度は上がるので、かなりの距離を上昇して宇宙直前の空の色が変わるところまで行けました。宇宙まであと少しです。さらに燃料を追加して、今度こそ宇宙を目指しましょう。バッテリー切れまで上昇した後、ここでロケットを切り離します。スムーズに切り離されて、勢いよく上昇しています。そして、燃料がなくなって、よし、ようやく宇宙に到達しました。その後、操縦席が喜んでいるのか、スイッチ部分が暴れて、グラグラしています。この動きも、宇宙空間での推進力になっているのかもしれませんね。ちなみに私の視点だと、こんな感じです。まずは、ローター用のスイッチをオンにして、上昇していきます。せっかくなので、燃料の量を測ると、70.6 キロでした。この量で宇宙に行けるなら、いい子かもしれませんね。ローターの回転数が、だいたい 143rpm になったところが、電力での上昇の限界なので、ここで操縦席を切り離しましょう。方法は、このレバーを右にひねるだけです。しっかりロケットエンジンを押さえつけて、垂直を保ちながら、宇宙に向かっていきましょう。すると、よし、宇宙に到達しました。この世界の宇宙には、格子状の壁があって、そこを越えると、
ゲームオーバーになってしまうんですが、スイッチが暴れて、勢いがなくなったおかげか、なぜかその壁の直前で止まることができました。でもぴったり止まって、どうすることもできなくなったので、私自らジャンプして、壁を受け入れましょう。それでは最後は、ハイブリンドロケットに乗って、なるだけ遠くまで行ってみましょう。最初はローターの力で、限界まで上昇した後、バッテリーがなくなって、交換していると、おっと、ここで勝手に壊れ出しました。処理落ちがひどいので、早送りしています。そして、海の中に落ちましたが、ロケット風車の部分だけが、近くに浮かんでくれていました。せっかくなので、それに乗り込んで、ロケット風車でさらに遠くに行きましょう。結局また海の中には落ちてしまいましたが、歩いて近くの島に上陸することにしました。なんとか部品を持って移動できたので、ここでゴールにしましょう。それでは、たくさん上空に浮き飛んで、お腹も空いてきたので、スライムを捕まえてきて、燃やしてしまいましょう。燃えるものを集めてきて、火をつけます。いい感じに燃えていますね。よし、スライムも美味しそうに焼けたので、食べてしまいましょう。もちろん、今回頑張ってくれた、ハイブリンドロケットさんにも、お裾分けしてあげます。はい、どうぞ。今回の動画はここまでです。面白かったと思ったら、チャンネル登録、高評価をしていただけると嬉しいです。リクエストなど、コメントもお待ちしていますね。それでは皆さん、